めちゃくちゃ集まってくれて本当に最高の夜だぜ。明日仕事のやつもいっぱいいると思うけど、今日最後のバンドだぜ。さあどうぜ。おい縦乗りオンマイジュリー。
ほら、センキュー。ちょっと始まる前はちょっとトラブルがあって、ごちゃごちゃしちゃって、すまんかった。でね、今日6月15日っていうのはね、こんなにいっぱい集まってもらえてめちゃくちゃ嬉しいんですけど、なんと今日入籍を果たしてこんな大事な日なのにここに来ちゃってる、2人もいて、そんな生かした2人に、心に残るような、一曲をちょっと練習してきたんで、聴いてください。ありがとう。いつものべにしゃべる僕現在、何もかもに唾を吐き震えて街を飛ばし続けてた。心は別に変わりはしないけどもべちゃしは疲れきってたあの頃。
本当におめでとう。こういう、ね、しっとりした曲の後に、続ける曲っていうのはなかなか考えるの難しいんだけど、めちゃくちゃかっこいいロックナンバーがあるんで送ります。WORKINGMAN。
おい、楽しんでるかい？盛り上がってるかい？熱くないかい？だよね。ではもうちょっとだけ付き合ってください。いくぜ、ホンキートンキー。ほら、早いもので最後に伺いましょう。まあ聞いてよ。うちの
フライヤーを見てる人とかは、ピンときてるかもしれないんだけど、今回俺たちにとってこのライブはある意味けじめをつけるライブという形になっていて、4年半、横浜からわざわざドラムを叩きに、帰ってきてるホッシーなんだけど、札幌に転勤になりました。まだまだ行くぜ。お前最後に運動のやつ見てまずトレイビー。ちょもう一回言います。間が悪いって最後って言ったでしょ。ほらこんな夢もあるよねって感じで、最後に夢を見てるみんなに送ります。DREAMIN。
땡큐.だいぶ酸素が薄くなってきて一人二人倒れてんじゃないかなとちょっと心配なんで大丈夫かな。でもこのままじゃ終われねえだろな。終われねえよな。No New Yo シャワーを浴びてありがとうございます。